しゃい、ということで西川さんとですね鈴村さんにアニソンベストイレブンをこう発表していただいているところなんですけども、ここでですねさっきからもう触っちゃいけないかもしれないみたいな話してたじゃないですか。あ何、こちら水島誠二さんがですね、すげえとこに触れたっていうふうに感想をね、そうですね、述べていただいておりまして、ねはい、もうだから、今日はあんまりあの触っちゃいけないところもいっぱいあるぞということはみんな分かった上で、はい、昨年バルブレイブの打ち上げでも触ってちょっと、あのわーっとちょっとちょっぴり時空が歪んだっていう。なるほど。マジっすか。その手前であの進撃の巨人にも触れてちょっとじわっとなったんですたまたま着てたあの、まあ、服が着て、その当日打ち上げの時に着てた服がちょっとベージュ色で制服風だったんです。なるほど、うん、なるほど、なんかね、こういうの、心臓の前後に手を当てるみたいな、持っていくんじゃないかなみたいな感じで行ったところをなんかえみたいなで、その上でさらにシードに触れるってことだったんで、もうサンライズ関係者もう真っ青みたいな感じ。なるほど。いや、いいですね。もう私もあの先日あのサンライズに呼んでいただいた、ね、鈴村さんご一緒させていただきましたけど、あのガンダムシードデスティニーの、あのバンダイチャンネルで中継されているイベントありましたよね。イベントありました。その時ももう映画の話は一切触れてはいけない空気感でしたよ。でしたよね。で、触れてはいけない空気感だったんで、キャストさんが全部お帰りになって後説で私がっつり触れさせていただきました。ああ、そうですか。よかった、触れていただいて。ね、もう本当に。いやみんな期待はね、期待してるところです。いや、もう淡い期待のまま、恋心抱いたまま今もいますから。ですよね。なので先ほどから水島さん出てきても全く福田さんは出てこないですね。そんなことないよ。だって今年はあれですよ、久しぶりにあの毎日放送が大阪であのイベントやったりとかしますから、そこはだから進撃の巨人からそれからガンダムシードからみんな触れてくみたいな話でございますよ、ね。最近あの西川貴教さんも松井玲奈ちゃん月曜日のレギュラーの松井玲奈ちゃんと一緒に、ね、はい、MBS さんでね番組始められてますもんね。そうですね、あのアニメとゲームばっかり触った。そうなんです。そうなんですよ。もともとはあの僕 NHK でやったマグネットって番組、マグネット、はいはい、そのスタッフが全員あの NBC にスライドしただけです、はい、マジですか、はい、そんなことってあるんですか。あるんです。これだから、いや逆に言えば毎日放送があの番組うちでやりたいって言い出したんですよ、はい、丸山くんが、はいはいはい、マルちゃんが、ね、マルちゃんがプロデューサーの、そうそう、マルちゃんが、マルちゃんが、そうそう、でやりたいっつって結局そのまま本当にスタッフ丸ごとスライドさせた。マジっすか。制作会社アマゾンラテルナが丸ごとですね。すごい。まあどっちかというと背景がイーストになったことですごいしっかりしたぐらいテラスハウス、テラスハウス。そして、最近ですね、でもただ一回こうずれちゃった方のあのこういうなんですか、 NHK さんの方もトップが変わってですね、またアマゾンラテルナ新しいこと始めるらしいです。ああ、そうですか。これいいの、これ放送でこんな話してね。私何の話してるんですか。いやいいやないですか。ほらじゃあ僕も呼んでください、そういう面白そういう話推薦しときますよ。そんな、僕古い話しかしませんけどね。そうなんだ。いいんですよ。それはそれで特撮さんできる、いいですか。もちろんでございます。話しますから。ということですね、これ以上ゴシップをやると誰か怪我人が出るということで、この、まあ、開幕前に怪我人が出てもしょうがないだろうということで、CM 後ですね、リスナー選考委員の意見をご紹介させていただきます。あ、全国で放送してっていう人のために一言言っておきましょう。 NOTTV で見られるよ、その番組。なるほどね。